今日はなぜだかコナン君がしつこくアス君を抱きしめています。アス君はいい加減にやめてよと言いたそうに手足をばたつかせています。下でトントン工事がうるさいです。ああ、コナン君やめて、祖父にアス君にしちゃダメ。コナン、ノー。アシ君、頑張ってね。どうする？どうやって逃げる？こうにゃん。そばではねむちゃん、セイラちゃん、フーカリンもいます。フーカちゃん、きれいな模様になってきたね。きれいよ、フーカ。ほら、こっち向いて。